ます。どうも。ありがとうございます。さあ、えい。おいし。お？なんじゃい。なんじゃいなんじゃい。むちゃウケるやんけ。おい。ちょろいね今日は。おい。R1のお客さんじゃんこれ。やめろ。やめろ。やめろ。はいはい。知り合いにさ、はあ、漁師さんがおんねんけど。ええー、そんなんいてんねや。うん。はあ、その人がさ、はあ、この前本マグロの、はあ、大トロを、はあ、ブロックでくれたんよ。熱っ。なんで？なんか余っとんや言ってた。余らんであんなもんお前。金貨やぞあれ。ありがとうございます言って。大きいな気前いいね。で早速家持って帰ってさ、はあ、チラシ寿司にしたんよ。頭おかしいんかお前。おいベロバブってんのかお前は。やっぱうまいね。あ、そうなん？あのチラシ寿司の椎茸甘辛く炊いたやつ。あ、どうでもええわ。おい、どうでもええって。あ、椎茸ってあの味のまま地面から生えたやつ。ええわもうおい。椎茸の話なんか聞きとないんじゃお前。何何？トロはい、トロ。トロはいい色やったよ。色合いでいるんだ、うん、トロお前。そんなりょうさん怒らはったやろ。なんかえらい怒ってはって。そらせやろお前。あ、チラシ寿司にしました言うたら、はあ、頭おかしいんかお前。せやで。カナダ足でベロあるたろか言うてまいなこれ。本マグロの大トロいうのはな、一回炙んねやつ。しゃあね、しゃあしゃあしゃあ。なんか油がこうじわー出てくる。あー、しゃあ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 。それをケチャップにつけてくんがうまいね。頭おかしいかお前おい。あーなあ、炙るんすか。ケチャップじゃおい。ケチャップはね、僕もね、チラシ寿司にかけたんです。お前ぶっかけてんの。ほんなら、錦糸卵と相まって、はあ、オムライスみたいになる。ならんわお前おい。頭おかしいやないかお前。頭おかしいやな。お前もおかしいねんで。でもめっちゃええ人で。ええ人はええ人やね。その帰りもさ、うん、ホタテくれて。ホタテ。ホタテ。でっかい殻付きのやつ。海底の、うん、なんでなんか余っとんや言うて。余らんねやお前。どこの海住んでんねんお前。いや、ありがとうございます言うて。大きな気前やな。で、早速持って帰ってさ、うん、水着にしたんや。頭おかしいやないかお前。やっぱ、ええね。何がいいな。白が生えるね。生えへんねんお前には。あんなバキバキのギャルの姉ちゃんしか入んねやお前。あ、りょうさん怒らはったやろ。なんかまたえらい怒ってはってさ。そらせやろ。あ、水着にしました言うたら。う頭おかしいんかお前。しゃあでお前。カナダ足でベロあるたろか。今洗わんでねや。ホタテいうのはな、一回網で焼くんやと。しゃあよ、しゃあしゃあ。焼いたら、こう殻がこうじわー広がってくる。しゃあしゃあしゃあ、もうここだけの DVD 欲しいわ。すっきゃねえな。で、中身ポイってして、カスタネットにして遊ぶ。頭おかしいやないかお前。金属バットです。どうも。お願いします。坊主、頭洗ってもらえます？いいですか？私、頭洗ってもらえ、あんた。いいの？え？パーマ当ててもらえます？いいですか？え、全然全然全然。いい。店長、店長いいんですか？あ、店長？店長。かまへんですか？店長いいですか？いいですよ。あ、ほらほら。すみません、お邪魔します。いらっしゃいませ。ありがとうございます。頭洗ってもらえ、あんた。やった。キャンプいいですか？剃り込みも入れてもらえます？シャンプー気分やったですかね。シャンプー気分の5月ですよ。ねえ、剃り込み入れてもらえんだ。剃り込み入れてもらえ、うん、うん、どうぞ。ロキトリックが。おい、エナジードリンク持って。俺のロキトリック。え、わしも洗ってもっていいですか？久々に来た。え、やった。久々に嬉しい。あ、すいません。あ、大丈夫、ありがとうございます。あれ、バカにしてます？あ、いいですか、僕も。シャンプーです。やった、ありがとうございます。ヒア。あ、はい。シャンプーなんているんですかっていう感じの聞き方でしたよね。へへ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 へ。やった。なんか女性でもなかなかないぐらいの長さですよね。お前ですか？あ、ありがとうございます。いえ、はい、マジで20年以上やってないけど。いる？水いるの？お前は。え、お前水何してんの？俺の顔どこ行った？顔大丈夫です、このままで。うわ、そうね、あのお水がかかるんですよ、この枕で、ね、はい、ちょっと痛いんで有名なんですけど、大丈夫。え、そんな枕置かんといてください。下やないやから。え、下やないやから何してんすか？
水かかっちゃうんで。完璧で。なるほど。すみません。下にいいや思ってわし。取れてる？大丈夫です。取れてる？ありがとう。すみません。ちょっとあの眉毛が濡れると思うんで。あ、僕眉毛ないから大丈夫です。ね、あ、そうでしたね。はい。すみません。これってパックした手なんですか？これはそうですね。一番水圧が弱いところに座っていただきます。はい、どうですか？え、あの散髪屋さんですか？いや、自力で打つよ。あ、そうなんですか。おお、はい、やめる？やめる一回。何ミリかよく分かってないです。一回やめますか？限界まで短くって。ずっと坊主の髪洗うの初めてです。え、小林こっちやったんじゃない？本当ですね。山崎さん？そんなことはない。山崎さん、いつ洗うことは？なんでこっちすごい揺れ、また取れそうですよね。あのまた飛ばされたんですかね。山崎さん聞こえてなかったんで。あ、すみません。眉毛が濡れちゃうんで。眉毛ないんですよ。はい、あ、冷たい。冷たい。山崎さん。ギャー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 、うるせえな。おお。あ、すみません。眉毛。泡が立たんっていういじられ方されてます。あ、一番立つやろ、あいつ。いや、泡立たないんすよ。泡立つやろ。ほんまに立たへんで。どんぐらぐや。ちょっと。はい。え、やめます？え、シャンプーします。あ、お願いします。どんぐらぐやで。おー。うえ。気持ちよすぎる。極楽やで。最高や。山崎さん、はい、最高っすわ。ありがとうございます。山崎さんは俺のもんやと。極楽やで。ちょっと眉毛濡れたら嫌なんで。そうなんですか。もうあの髪ないんです。え、売り切れ。何もないで、ここは。水圧も弱いし。一番外れの席や。大丈夫です、大丈夫です。向こうにはいっぱいあるのに。眉毛濡らさんようにしますね。お願いします。眉毛終わりなんですわ。そういうことなんですね。なるほど。うこっちが優先なんですね、じゃあ。そうですね。最高やん。極楽ですね。店長。全部買い。山崎さん、極楽ですわ。山崎さん、俺のもんやぞ。ああ、全部買い。泡あります？泡ありますね。聞こえへんな、向こうからワシャワシャ音聞こえへんな。こっちこんなになったんのに。大丈夫ですか？大丈夫ですよ、はい、私は大丈夫です。芸風やで、芸風のこと聞かれてるんで。分かってるよ、だから大丈夫だって言ってるでしょ。大丈夫なんかって。私は大丈夫です。おお。え、この絵面大丈夫？そっちの水を出したらそっちが弱くなるらしい。やめてや。水いらんのちゃうか、そっち。わあ。だから掃除機がなんかで吸うてもたんやちゃうか。いるよ。やばい。やばい、やばい、眉毛が濡れるぞ。眉毛が濡れる。大丈夫、眉毛が。危ねえ。危なかったな。そろそろ流して。流しますか。こっち使ってるから。何？こっち使ってるから水圧弱いよ。私弱いです。え？ちょっとなんでハゲのシャンプー待ちてなかんねん。おい、重要度が違うねん。うーん、なんで待たなあかんねんって。おい、山崎さん、あのトリートメントしないですもんね。トリートメントしますよ。トリートメントしない。いらんて。あ、じゃあ少々待ちくださいね。だって髪の毛。あー、そんなことまで。どんなことまで。何それ。何、やめて。もうそれやりすぎでしょ。あったかい。何、何されてる今。あったかい。こっち何されてる。山崎さん、今俺何されてる。あったかい。何これ。山崎さん、こっち見て。今俺何されてる。 あったかいよこれ。なんであったかいの。助けて。なんであったかいの今。そろそろ、そろそろ、あ、やった。ちょっと、あ、シャワーか。
何や、シャワーでシャワー流し足りないかもしれないです。はい、ちょっともう一回水出してもらっていい？もう一回水出す。なんだか冷たいよ。もうちょっと流します。もうちょっと流しましょう。そんな流すとこあります？ないんちゃいます？ありますよ。体洗ってんすか？今ちょっと背中体洗ってます。今背中です。背中なんか洗わんでいいっすよ。やってますんで。あーちょっと 泡残ってますわ。ないって。泡ないって。泡なんかないって。お前やめろ。チベタなんでこっち。おい冷たくなんで。冷水くんねんから。おお。何何何ブルドッグ飼ってる。おお。もう大丈夫ですよ。多分乾いてますよ。あー高い。水や持ったのに。あ、乾かしてくれるんですか。さらし首やん。あ、これいいっすね。うわぁ、すごい。ドライヤー乾いていってます。乾いていってます。乾いていってます。人生5度目ぐらいのいらんって。乾かしてくれんねん。美容室って乾かしてくれんねん。背中。もうちょっと待ってください。もうちょい。悪口だけ言われた。ありがとうございます。そうですか。悪口でしたね。あ、めちゃめちゃやん。大丈夫です。サラサラ。サラサラでございますわ。何が変わってお前。いつまでやってんねん。いやお湯が出ませんです。お湯が出ないもんで。なんでお湯出まへんねや。なんでお湯あんたらが無限に使うから。俺らが使ったから出るのがおかしい。限度っちゅうもんがあんねん使い方に。いものには限度っちゅうもんがございますよ。ほんまに上がってこない。やったやった、それをやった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 、これ必要ある？はぁ、ペーンって終わりじゃないの。酔わないよ。美容室なんでって言われたもん。よいしょ、ありがとうございました。ありがとうございました。よいしょ、ありがとうございました。行きましょう。タオル泥棒や。タオル泥棒や。え？こんなんしてくれませんでしたやん。ちょっと、ロングヘア。服に耐えるから。うん、僕の服いい服なのよ。君の服よりいい服やさかいに。長い髪の服は雫が耐えるからね。あ、うまいこと言って。そう、そうやね。気分が悪い。おい、ちょっと暇やから、この日帰りドライブ最後のページから全部読んで。最後のページから？うん。無料で行ける工場見学。めっちゃいいやんけお前。おい、月化粧ファクトリー。お、月化粧見に行けんねや。工場見学来てんやん。行きてえな。え、ミルクまんじゅう。サブロショおる。サブロショいてるよ。おらんな、おらんな。どこ？阪南市。阪南にあんねや。阪南市黒田。サブロ師匠のでも着ぐるみあるやろ。ミッキーみたいな感じで。ない。嘘やろ。知らんけ。これサブロ師匠なんかな。どれ？サブロッシュやないかお前。これサブロッシュ。どう見てもサブロッシュやろ。40個ぐらいサバ読んでるやん。日帰りドライブピア、クーポンが山ほどついてる。やった。取れるだけ取ってポケットに入れろ。違う、クーポンだけや。ほらお断りされんねんから。クーポンだけ取れるだけ。今後と言ったらよくない。君は取れるだけって言うから。盗み放題やね。声ずっと盗み放題の声やね。それも二人がかりやんけ。うん、どうですか、紙質。紙質めっちゃいいです。あれ、やった。僕はどうでした？すごいいいです。あ、やった。あの、やっぱり腰があります。
でしょう。針も腰もないね、長さがないんやから。常に新品なんやつ。長さがないねお前には。お前らと違って針も腰も測りようがないね。常に生まれたての毛が。こっから見たらお前白髪多いの。白髪多いね。初めて気づいたけど。あれ初めて気づいたんや。白髪多いの。ハゲどうですか、このハゲ具合は。僕の鬼の M、 あんま言わんでいいんちゃいます。進んでますか、大丈夫ですか。僕の鬼の M のことでしょ。鬼の M 字前の。ちょっと店長店長店長ちょっとリアルなリアクション、ちょっとああっていうマスク取ってもう一回見てください。リアルな口ガバー開いたでしょ今。リアルな顔してた今。来てんじゃんの。もうダメなんだな。髪質はでもいいですよね。ありがとうございます。前の M 字はどうですか。じゃあわしの目見んといて。え、ねえ、ねえやないですよ。ねえ、なえないねんなえないねんって。もうダメなんだ。ドライヤーにすらたどり着いてなかったんや。当たり前よお前。うわ、二人がかりや。ダブルドライヤー。殿。ダーブルドライヤー。ダーブルドライヤー。あれ、ひねんねん。こうじゃないと。いいなぁ。芸能人は。いらんて。邪魔やって。乾かしたりなかったですか。乾いてるって。乾いてるって、お前。どういう絵やねん。おい、未来の俺か。おい、未来ハゲた世界の俺か、お前は。いらいらいら、やめてくれ、やめてくれ。プロに任せ、プロに任せろ、お前。わしのでっかいでっかいおでこ出ちゃうから。プロに任せろって。結構な。やめろ。あ、来てますね。やめろって、お前。だいぶ来てんねん、お前。プロに任せろ、これは。そう、大変な目に遭われた。いら、熱い熱いって。俺の前歯が乾いてしまうって、お前やめろ。大事な前歯を出っ張りじんな。全然乾かへんやん。そう、全然乾かへんねん、ドライヤーって。血管やん。だからすんのやめて、俺必要がないねん、これ。ちょっと、こっちのこう、邪魔やな。耳が弱いのかじゃん。熱い。鼓膜乾いてしまうて。毛乾かせ言うてんねん。耳直で来な、お前。しやしや、そんな感じや。お前なめの風いらんねん、臭いな。いややって、なんでええ匂いすんねん。おい、シャンプーしたてやからや。なんでお前からええ匂いすんねん。トリートメントもしたんやからな、俺は。ミラクルボディ V 持ってきて。お待ちください。じゃあ、あ、塗るなるやないか、お前。これやで。俺がファイナリストですわ。ありがとうございます。これがお笑い合戦のファイナリストです。お笑い合戦、お笑い合戦の、タバコ屋のおばちゃんが言うにはお笑い合戦なんですわ。書いた、書いたか。女に囲まれてミラクルボディ V 飲む、これ以上の幸福ありますか、世の中に。女のなんて嫌だね。君どっか行きや。君、やめろお前、直で入れんなって。乾くやんけ、ミラクルボディブイ。乾かすなお前。もう遊んでるやん、どっか行き君。なあ、どっか行き。家でやりそれ。もう何や、オーストラリアってやかましいな。オーストラリアやんか。やかましい T シャツ着てるな君は。なんかヒートテック着てるからな俺は。なんでやねん。あんま言わすな、なんでやねんって。
これでちょうどいい表。上着上。ヒートテック T シャツ。開いた。結構セットもしてくれるんですか。お前のせいで遅なってるって。耳熱いねんて、お前。そんなわけないな。俺の耳だけ狙うなよ。そんなわけない。クール。いいってもう新しい機能探すなって。お集めたいわ。風圧が嫌なの。風圧が嫌やねん。いや一緒やん。これは違う。お前のなんかお前のドライヤー違うやつやわ。一緒やつ。よそのやつや。あ、ふたないわ。やろ。ほら、ふたないやつや。悪いやつや。悪いやつや。それやめろ。ノズル。やめろ。やめろって。吹きかけんなってあんま。邪魔やねんって。いいって蓋も持ってこんで、ハゲ見せんな、お前、俺の。俺のハゲ見せんなや。これでだいぶ、ほら。やめてって。やめてもう。やめ、X みたいになるって。X みたいになるから。X みたいになってしまうから。X ジャパンみたいになるから、やめて。いつまでかかんねん、こいつ。何がよ。でも飽きたらどっか行けや。飽きておるってなんやねん。お前のせいで X みたいになってるやんけ。やめろや。かっこいいやん。おい、わししっとり下ろしたいねん、髪の毛は。はい、お疲れさまでした。なんでいっちゃんほてこいないです。私じゃないみたい。うまそうやのにむっちゃ下手やな、こいつ。このあんまさん邪魔なってるて。じゃあ、いてピーブーやん、ピーブーやって。おい、いて何や、強制リセットしようとしてんのか、わしのこと。おい、はい、お疲れ様でした。まだやらはるって。どっか行ってしもんねん、プロが。お前がおるから。俺しかおらんで。プロがどっか行って、お前いらんねんて。あとお願いします。いらんて。お願いされた。何もない時の名刺してるって。昔大喜利ない時の名刺だって。ハサミ2本持ってきて。なんで来んねん。ありがとうございます。あ、すごいいい匂い。笑ってないですか。笑ってないですか。笑ってないよ。何言ってんの。大丈夫ですか。笑いましたね、今。ブーンって言いましたよ。笑ってないやん。いや、でもすごいサラサラだったな。うん、いえ、お前は 何が変わったよ、お前は。何にも変わってないねんか。サラサラなってるやろ。分かるやん。何も変わってないわ。なんで分からんねん。ありがとうございます。私じゃないみたいです。あのさ、いい、俺は見ての通りさ、うん、低所得者やんか。もう見たまんまや、ほんまに。ね。そんな中さ、うん、俺もうコツコツ頑張ってさ、うん、この前ついに100万円貯めたんよ。うわ、あんた偉いコツコツしたね。偉いコツコツしたね。頑張ったの、お前。でもういっぱい頑張ったからさ、うん、ちょっとパーッと使ってまうかな思って。いや、お前気持ちのいい青年やね。やろ。おー、大したもんやな。ちょっと何に使おうかな思ってんのよ。100万。うん。100万ありゃもう何でもできるよ、お前。うん。何でも2回ずつできんじゃんか。2回ずつできるよ。おー。すげえな。ちょっとまあいろいろ考えてんけど、うん。まず家のトイレよな。は？あれをちょっと、ウォシュレットにしようかな。なんで便器やねん、お前、おい。ん？いらんのんじゃ、便器なんか、お前。やっぱりさ、自分のお尻のこと考えた時に。考えんな、ケツのことなんか。怪我してからで遅いんや。怪我なんかしゃんのんじゃ、便所で。便器なんかいらんやろ、お前。あ、そう？うん。いや、でも心配せんでもあれやで。なんじゃい？俺、この100万円は、自分の力だけで貯めれたお金じゃないと思ってんのよ。どういうことよ。それはもちろんさ、お前にも応援されてさ、うん、貯めれた部分もあるし。うん、多分そうやな、俺やな、うん。で、もう今聞いてるな、応援してくれてる視聴者の人にも。関係ないな、関係ない。応援があるから、頑張れたってとこもあるから。俺の金ちゃうか、それ。俺の力で貯めた金ちゃうか。いや、お前にもだからちょっと還元せなな、思ってんの。うん。だからお前にもさ、うん、ちょっとウォシュレットおごってあげる。便器なんかいらんねや、お前、おい。いらんのんじゃ、便器なんか。やっぱお前のさ、お尻のこと考えて。考えんな、わしのケツなんか、お前。怪我してからで遅い。怪我しゃんのんじゃ、便所で、お前。酒とにこごれよ。いらんのんじゃ、便器なんか、お前。あ、そう？もったいないことすな、お前。え？そんなせっかく貯めた100万、お前。うん。水流せないことすなよ。あれ？うまいこと言ってる？うん。お前な、え？そのミスしても、うん、誰も、あんたのケツは、
拭いてくれまへんで。ああ、うまいこと言うとるね、これ。そうか。カップでヤクルト。なんでか、それ。あんた。あ、うまいもん言う時間じゃない。ちゃうねん、お前、おい。ちゃうねん。ちゃうねん。確かに、めちゃめちゃ美味しいけど。うん。ちゃいまんねん、あんた。ああ、もったいないことしなはんな、言うてんねん。せやで、お前。お前、大の男が100万円貯めたらもう買うもん決まったんねん、お前。え、決まってんの？そうよ、あんた。男が100万貯めたら、車を買うねん。あ、車な？そう。車確かに欲しい。じゃあろ、うん、男は車、女はタンス決まってんねん、昔から。タンスなんや。そうよ、お前。そうよ、お前。行く時いんねんから。あ、そうそうよ、あんた。確かに車は欲しいな。じゃあろ、でもやっぱな、オシュレットも欲しいよな。何やねん、お前は。怪我が怖いな。怪我しやんねん、どないしババしてんねん、お前。な、あれしようわ。なんでか。こうしよう。何がいいな。俺とりあえずウォシュレット買うわ。買うんかい。ね、それにタイヤつけて車みたいにするわ。何やそれ。明日。僕らちょっと金属バットと言いまして、ね。知ってはるんかなみんなね。うん。ね、こんばんは。お願いします。うん。なんかなんとなくライブ全体の流れが早すぎる気がする。まあ、我慢我慢。お披露目やからね。バットでやから。一旦落ち着かん。まあ。まあいやいや言わんと。さあ、うん、もうすぐ1年終わりやん。いやもう12月よ、うん、なあもう今年もあっちまやったで。まああっという間やさ、うん、もう俺の連れなんかさ、うん、あの今年の最初の1月1日から、うん、今の今までずっとあーって言い続けてるやつおんねんけど止まらんと。うん、止まらんと、うん、なんでそんなしてんの。あっという間やったなっていう人ボケの人ボケのために、うん、あーって言い続けてんの。言い続けてるやつ。何そいつ、おい、うん、なんなん、息どうしてんの。息持たんやろね、いや、なんかそんな苦労を持ってた。いや、気になるって。なんなんそいつ、うん、息持たんはずやんけ。なダイバーかな。ダイバーじゃ無理やって、お前。息持たんてよ。なんやろ、なんかあれちゃう、うん、なんか人工心肺かなんか繋いでん。管繋いで、うん、息を、あー、はい、あー、言うてんじゃん。言うてんの知らんけどな。知ってんやろ、それやろ。あんま知らんけど。見たことあるんやろ。繋いでやった。繋いでやった、うん、喉は喉、喉乾くやんけ、お前。喉乾く、喉乾く、あーって言ったら喉乾くやんけ、お前。管通してんじゃん。また管通してんの。水、繋いでんじゃん。繋いで、あー、なるやん。上の方乾くしや、のどちんこかなんかに、あの脱脂麺かなんか巻いて巻いてんの、湿らしてんじゃん。湿らしてんの。俺あんま知らんねん。知ってんやろ、見たやろ、お前釣るやろ、うん、なもやしの下みたいになってるの。え、もやしの下引いてる綿みたいな。そうあんな感じで。なんなら もやしも生えてんじゃん。生えてんの、もやしも口の中に、うん、あーって出てきてんの、もやしが。いや、さすがに奥歯までいったら噛むやろ。噛むの、うん、うん、なるやん。あー、うんってなる。うんやんけ。あーじゃないじゃ。噛んでないんじゃん。噛んでない。出してんじゃん。出しっぱなし。ああ、切るかな。切んの。切るか。ああ、切んの。切るんじゃ。切ってんの。うん、そいつと普段何して遊んでんの。何その質問。いや、釣るやろ。何して、そんなあーって言い続けるやつと。カラオケ行く。カラオケ行くの。何歌うんすか。北の国からとか歌うんすか。あれしか歌わねえ。あーしか言わんからな。あれ以外持たんやろ、お前。いや、いけん。おもろ。そいつの口にさ、もし虫入ったらどうすんの。虫入った。ああーって3回止まるやろ。いやいや、な、網張ってた。網張ってんの、口に。網張ってた。はーって飛んでかへんの。あー、網塗ってた。塗ってんの、お前。塗ってんの。塗ってた。取れへんように、うん、お前もやしさっき切る言ったやんけ、うん、網張ったら切られへんやん。なあ、積んだ。おい、なあ、ほらほらやろ。嘘ついてんやろ。ありがとうございました。どうも、キーブルバラクです。はい、こんばんは。ねえ、やぶ。さ、いいよ。この前さ、うん、親に言われてさ、ほう、ついにお見合い行ってきたんよ。うわ、えらいこっちゃ。お前お見合いなんか行ったんかいな。ほな、行ってみたらさ、はあ、相手の子がもうえらい可愛らしい子で、べっぴんさん、すごい可愛らしいんよ。ほんまかいな、お前。いや、ほんまにほんまに。あ、その子有名なんで言ったら、うん、それ誰似てんのよ。星のカービィかな。可愛いな、お前。可愛らしいな。しくピンクまんじゅうやんかいな。しかもその子好きな食べ物がマカロンやって。かー、大したもんやで。なんか毎食マカロンばっか食べてんやって。あら、妖精飯でっか、あんた。マカロンだけ食うてんのかいな。いや、マカロンだけなわけないやろ、お前。そりゃせ、死んでまうもんな。マカロンとライス第一点やって。ベロ死んでんのか、こいつ、お前。めっちゃ可愛いない。可愛いな。あんま洋菓子と米一個あんま可愛いないよ。で、その子さ、趣味がオルガンらしくてさ。あ、楽器やってんねや。で、俺も楽器やってるやん。え、だからめっちゃ話もみ。ちょっと待って、あんた。あんた、相手可愛いからって嘘ついてるやん、お前。え、楽器なんかやってへんがな。やってんねん、やってんねん。嘘つけ、やってへんがな、お前。俺、休みの日になったら森行って一人で楽器演奏してんのよ。ラリってんのか、お前、おい。何やねん、気色悪い。楽器って何やねん。ずーっとホイッスル吹いてんのよ。バグってるやんけ、おい。ラリってるまたバグっとんのか、お前は。何や。お前、ホイッスルとオルガンでどないして話盛り上がんねんな。いや、俺、今度オルガン教えてくださいよって聞いたんよ。はあ、ほな、向こうがさ、はあ、あ、オルガンは簡単ですよ。簡単なんや。銃を持って、折るだけです。はあ、いや、それあんた、オルガンやないかい。私にもホイッスル教えてください。あ、ホイッスル簡単ですよ。あっち向いてホイッスルだけなんで。いや、それあんた、ホイッスルやないかい。ガッハッハー。おい、ベロ噛んで死ね、お前ら。おい、こん
な気合うんやったらさ、ちょっと真剣にお付き合いしたい思ってさ。やめときって、こいつマカロンで米行くんやで。でも俺最初にさ、自分の悪いとこ伝えといた方がいいな思って。まあまあ、後から言うのはちゃうからね。ちょっとね、僕ね、酒癖が悪くて。ちょっとね、芸人やってるからね、余計飲んじゃうのよ、堪忍な。酔っ払ったらね、うん、女殴っちゃうんすよ。貸すやんけ、お前、おい。お前、女殴んのと畳に水こぼすのは絶対あったかねえぞ、お前。いや、俺もやむを得ない理由があって殴ってんのよ。どんな理由やねん、それ。いや、女の人ってさ、うん、ちょうど肩の位置に顔あるから殴りやすいよ。理由ないやないか、お前、おい。ほんなら子供蹴ってるやろ、お前。かわいそうに、そんなん言われてびっくりしちゃったやろ、相手。ほんなら向こうがさ、うん、女を何だと思ってるんですか。せやで、あんた、ほんまに。女は鉄なんです。え、叩かれれば叩かれるほど強くなるんです。おい、すごいな、この子。すごいな、ごいな自分。なかなか女の人で鍛造に詳しい。あ、じゃあ鉄の話してんじゃんね、お前。マジで鉄の話なんかするかいな、お前。何この子、普段何してる子なん。普段なんか派遣の仕事してはんねんて。あ、派遣でなんかオフィスか工場かなんか行ってはんねや。いや、なんか戦争とか紛争に派遣されてんやて。傭兵ちゃうほな、おい。傭兵派遣の仕事って言わんねん。で、この人すごくてさ。何がいいな。つまようじ一本で戦車爆れんやて。バケモンやないか、お前、おい。レジェンド傭兵やんけ。すごいやろ。そら自分のこと鉄言うし、ガンおるわな。これはちょっと絶対に物にせなあかん思って。いや、おもろおもろに捕まえ、こいつ。その場ですぐ結婚してくださいって言うたんや。うわっ、ほいだら、まあ、ズバリこう言われまして。何がい。あなたとの結婚は、結婚だけに、結婚です。言うて。よいしょ、おい。コケコッコ。おらおら、あいしゃ。金属バットです。どうもこんばんは。ねえ、金属バットです。こんばんは。ねえ、よいしょ。聞いてるね、よけ、ねえ、すごいすごいね、すごい。ターキャすごい。なんてターキャすごいね。東京すごいね。ターキャすごいですね。すごいね。ね、ね、うん、ちょっとね、うん、この前ね、うん、の無人島にね、うん、冒険してきたんよ。うん、すごい。日本、うん、日本、日本。日本で無人島なんかあんねん。うん、あんねん。はぁ。もうすごいよ、そこ。何？もう、人を寄せつけない。ほう。絶海の孤島。いや。うん。すげえ。そこに俺足踏み入れて。いや。ワクワクしてきたね。うん、いいね。ワクワクしてきた。集まってきたなぁ。もう、行ったらさ、ほう、大自然、圧倒的や。大自然です。ほう。うん、そう。ほう。ほや、一個後にやってもらった。ほうなぁ。ほうすごい自然やねん。ほう。でも、舐めてたな。ほう。うん。あ、こら生活できん。自然にはかなんな、うん、人は。そうやね。あ、で、どうしていいかわからんからさ。下手ぐだ死ぬからね。そうやろ。早速、現地の人に話を聞いたわけ。あれ、人いてるやん、おい。おい。おるやないけ、おい。なんや、こいつ。あんたも、観光客かい？観光地なん。いえ、冒険者です。観光客やった、お前。おい。冒険者？なるわな、わけわからん。うん。と話ならんな、このじじい。お前や、お前やって。お前が話ならんねん、おい。全然伝われへん、思って。意味わからんねん、お前。でも、とりあえずもう掘ってぐいぐい進んでったんよ、島の奥へ。あ、島入ってったんや。うん。ほんなもう舗装された道やから、ガンガン進んで。道あんねや、おい。観光地やないで。ガンガン進んで。なあ。な、橋まで行ってもうて。はあ、島の反対側。島の反対側のビーチに出て。あ、砂浜出たんや。砂浜。どうなの？厳しい波？波は厳しいのか。いや、もう思ってたんと全然ちゃうんよ。なんや。もうゴミがいっぱい落ちてんの。思ったんちゃうねえよ、うん。何それ。ジーマの空き瓶とか、ハイネケンの瓶とか。えらいチャラいゴミ。いっぱい落ちてて。ゴミチャラいね。で、音ガンガン流れてんのよ。音が流れてる。うん、で、若者がな、もういっぱいおんねん。うん、いっぱいおんの人がいっぱいおんねん、もう。無人島やろ？千人ぐらいおって。むっちゃおんな、おい。フェスちゃうんけ。なんかその日はさ、うん、ヒップホップジャパンっていうのやってた。フェスやないか、お前。フェスやってるやないけ。はぁってなって。なぁ。思ってたんと全然ちゃうって。全然ちゃうな。レゲエ聞きたかったのに。何や思って、お前も、おい。ヒップホップか。何しに行ってんな。言うてたら俺、若者に絡まれてさ。うーわ、最悪。うぇい、ハゲー言われて。か雑いな、もう若いやつは。なんなんや、お前は。かなんの。冒険者です。ハゲや、お前はもう。お前もうハゲや。うわぁ、冒険者やって、マジウケる。かなん、かなんな、もう。やっぱな、俺もな、うん、お笑いを10年ぐらいやってるからさ。ないことやってんな。うん、こういうとこで確実にウケてくんねん。ウケてないねん。あ、ウケてないちゃうねん。うん。ちょけられてんねん、お前。地がたついてんねん。やめられてんねんて。で、ちょっともう、調子乗ってるから、うん、かましたろ、思って。おい、やめとけ、お前。行ったったんや。あ、やめとけよ、お前、おい。冒険者あるある言います。お、やめとけ、お前。やめとけ。あかん、あかんぞ、おい。やめとけて。だったんや。いけんのか？服めっちゃ汚い。薄っ、いや、薄いって。ティッシュやないか、お前。無理無理。なんやそれ。なんやそれ。ティッシュやないか。ティッシュやでよ。俺が言うてるわ。
え？冒険者あるある。大丈夫かお前、ヒップホップ聞いてるガキお前。キノコは水分補給に使え。マジモンちゃうんけ、おい。おい。サイに火は効かない。マジモンやぞ、おい。海水は肛門から吸収すれば無害。聞いたことない、何それ。百科事典、何それ。まあ、互角やな。いや、もう大負けやって、お前。まあ、お前もやるな、みたいになって。え？えらい仲良くなって。よう、慣れたな、仲良。ほんなそいつがとんでもないこと言い出してん。なんじゃい。この島は、無人島ではない。せやねん。ええちゃうねんって。叙述トリックやねん。どこがやねん、お前。おい。花から騙されててん。何が覚えてる？俺最初行った時にさ、おっちゃんに話しかけて。喋ってんの、お前。無人島じゃない。じゃないの、観光地やねん、ここ。で、無人島は、隣の島ですよ、言うて。隣ですね、な。だから俺はその日、とりあえずホテル泊まって。ホテルあんねんな、もう観光地や。うん。ニューアワジ泊まって。あ、じゃ、淡路島やったんやな。えらい近所やったね。で次の日その隣の島行って。は、行ったんや。なんか本物は全然ちゃうわ。あ、暗いもんならんかった。もう自然がすごすぎて。これ人は無力よ、自然の前で。入ることもできへんな。うん。でもうどうしていいからわからんからさ。うん。早速あの現地の人に話す。あ、もういいです。どうもバットです。どうもこんばんは。ねえ。あれです。さあ、うん、毎日毎日さ、はい、400円払ってさ。はあ、やってられへんやん。タバコかな、かなんな、あれは。もう、来る日も来る日も400円払ってさ。まあまあ、しゃあないからな。プリクラ取るわけやんか。え？おい、え？金なんぼあっても。え？プリクラ？やってられへんやん。プリクラ取ってんの、お前。プリクラ取るやんか。誰と？いや、一人でよ。一人で取ってんの？俺、プリトモおらんしさ。プリトモってなんやねん。だからもう金なんぼあっても足らんからさ。なんでええの、お前は。もういっそのことさ、うん、俺プリクラの本体こうたったんや。こうた、お前、おい、めちゃめちゃ高いで、あれ。めっちゃ高かったよ。新車のセルシオぐらいすんねんで、お前。セルシオぐらいした。セルシオこうたええのに、お前。いや、でもそんな毎日400円払うこと考えたらさ、うん、もうこうたは安いな思ってさ。取らんでええねん、お前、プリクラなんかの。だから俺今家にプリクラ置いてんのよ。置いてんの、お前、おい、よう入ったな、あんなでかいもん。めっちゃでかかったよ。ワンルームマンションやろ、お前、うん、ハイエースぐらいねんで、あれ。めっちゃでかかった。よう入ったね。お前車好きやな。みんな好きやろ。うん。もうギチギチや、家。ギチギチなんや。すっぽり入ってさ。ほう。もう俺、今家プリクラなってんの。家プリクラなの？え？もはや。もはや？プリクラ住んでんの？プリクラ住んでんの？どうなってんの、家。いや、玄関開けるやん。開けまんな。ほな、あの、プリクラのカーテンあんのよ。もうあんねや。もう。で、撮影スペースや。撮影スペースで。で、奥のカーテン開けたら、うん、もうお風呂。お風呂ね。うん。以上？以上？おい、え、お台所は？お台所はね、あってん。あったって何？もう行かれへんねん。埋まってんの？埋まってんねん。押し入れは？もう、確かに存在した。埋まってんの、それも。埋まって持てる。落書きスペースは？落書きスペースはね、こうやったらギリギリ行けんけど。あ、ギリ行けんねや。うん、ただ、シール排出口には行かれへん。何のために撮ってんの、お前。おい。行かれへん。何のために撮ってんの？でも、プリクラ撮りまくってたら、うん、溢れてきて拾える時がある。そんなんちゃうねん、プリクラ。いつぞやのプリクラが出てくるとガチャガチャあらへんねんで、お前。でもあかんね。何がいいな。プリクラなんか家置いてあかんわ。飽きまへんでな、あんなもん。もう取りまくってま。そういうことやおまへんねん、あんた。あんたもう。やっちゃう。そういうことやおまへんねや、もう。俺、50枚ぐらい取ってんちゃうかな。1日で？いや、1時間で。取りすぎやって、お前。おい。パラパラ漫画やんけ、そんなもん。だからもう、電気代もさ、バカならんのよ。バカならんやろ、お前。あれ、やっかましいし、ピカピカ光るし、あれ、ちっちゃいドンキョーテやで、あんなもん。電気代をさ、日割り計算したんよ。うん、じゃあどうも1日あたりさ、うん、500円かかってる。高なってるやん、おい。毎日毎日さ、おい、500円払ってやで。おい、プリクラ取るやん。ゲーセン行けよ、お前。おい。やってられんからさ、うん、俺もういっそのことを風呂場改造して発電所にしちゃったんよ。どうなってんの、お前んち。おい。え、風呂どうなってんの、風呂。俺んちの風呂今火力発電所になってる。火力発電所になってんの。これでね、電気代がゼロになったんや。嘘つけお前。いや、ほんまに嘘やろ。火力発電ってお前何、燃料代めっちゃかかるって聞いたで俺。いや、燃料は予算あるからさ。何、取ったプリクラ全部燃やしてるから、ね、何のために取ってんのお前。おい、プリクラ燃やして電気にして、うん、で電気でプリクラ取って、えほんでまたそれで燃料作って、あれほんでまた電気にしてプリクラ取って。ちょ、またんごお前。おい、ん、永久期間じゃん。俺永遠のエネルギーって見るの。だ、燃やすやろ、うん、発電して、うん、ちょ、待って、え、何のためにプリクラ取ってんの。いや、だから聞いてた、うん、燃料を作るためや。違うやろ、お前。楽しいプリクラ取りたいからこうたんやろ、お前。お前、俺楽しくプリクラ取りたいからこうたんやろ。なあ、お前火力発電所のおっちゃんやけど、そんなもん。
俺発電所就職した思ってた。ちゃうでお前、プリクラ巻き発生装置ちゃうねんで、お前。俺巻き発生装置って呼んでた。言うてたお前、うん、ちゃうでお前。ちゃうんか。しかもあれやで、お前永久期間ちゃうわ。え、永久期間や。ちゃうって、お前プリクラの紙凍ってるやろ。お前俺プリクラの紙発注してる。発注してもてるやろ。永久期間ちゃうねんて。あかんわ。あ、しかもあれやで、お前。え、お前んち賃貸やろ。お前賃貸や。お前風呂ぶっ壊してもてるやんけ。賃貸のに風呂ぶっ壊してもた。チーン。大喜利。どうも金属。こんにちは。こんにちは。あーねえ。ねえ。いやいや。俺さ。うん。あの究極のチャーハンを完成させたんよ。おい、おう、究極のチャーハン。そうよ。おい、え、お前見てわかると思うけど、うん、俺チャーハンバリバリ好きなんよ。あ、そう。おー、見てわからんねんけどな。ちょっと教えてくれよ。教えようか。どんなもんやねん。あ、教えるわ。頼むわ。今日は舞踏会、舞台はフライパン、本日の主役はキラキラに輝く宝石のようなお米たち。おい、お前ラリってんのか、お前。おい、え、何言ってんの？俺あれやで。何？究極のチャーハンっていうポエム作って。おい、ポエムけ、お前、おい。いらんのや、ポエムなんか。いらんの？わし、レシピ聞ける思ったのに。レシピやポエム聞いてたら出てくるよ。なんでポエムなんか聞かなあかんねん。いや、俺、ポエムでしか言葉伝えることでけへんねんな。おい、調子乗んなよ、ハゲ、お前、おい。お前、ハゲてねえから、写経せよ、お前みたいなやつは。写経せなか。ああ、聞いてたら出てくんの？聞いといて。あ、わかった、ほら。ここは、チャーハン王が統治する、チャーハン王国。何それ？度重なる圧政の末、民衆の不満は募り、徐々に民主化の波が押し寄せていた。重い設定。そこで悪魔司祭米炒めてうすさん。長なりそうやな。ちょっと長なりそうやな。そんな長ならんよ。これ尺どんぐらい？全8章ぐらい。ああ、章の尺なんかあやふやねん。ちょっとわからんねや。あ、そう。ちょ、わかりやすいさ、うん、原稿用紙で言うてよ。原稿用紙だと2キロか。重さが距離。あ、長さが余計わからん。私原稿用紙なんか並んだもんないから。そうなの。ああ、ちょっとかんねんけど、ちゃっちゃか火かけてくれへん。火かけんの。ああ、火かけまして。あ、謎かけちゃうの。謎かけなんか古かいな、あんた。今日浅草の寄席ないんやから。ああ、よかった。俺謎かけなんかできへんからさ。せやろ。急に振られてもう頭が真っ白に燃え尽きかけたわ。火だけに。ねずっちです。おい、ねずっちですんな。俺してた。ああ、謎なんか解かんでええねん、お前。あ、そうか。そうよ、お前。今謎解かんと卵解かなかもんな。チャーハン、レシピ言えよ、はよ。おい、ダラダラすんな、お前。盛り上がってもって。原稿用紙2キロあんのやろ、これ。ちょっとちゃっちゃかレシピのとこ言って。レシピ。うん。お米がパラパラと炒まってきたら、ほう、ここでバターを投入。いい、バターなんか入れまんねんな。ういー、バターなんか入れまんねんな。おい、なんや、喧嘩か。お客してんのか。と言ったあなたの、なんや。今日の運勢は、占い？絶好調。やっぴー。続いてのお便りです。ラジオなん。片岡ヘッドコーチ、こんにちは。誰や、お前。私は今、二塁にいます。おい、集中せよ、ほな。おい、走るべき。おい、おい、何や、ここ、お前。何の？ラジオやん。ポエムの続きやん。どこがやの、お前。変なコーチ出てくるし、お前。原稿用紙400字が2キロあんねやろ。そうやで。ちょ、ちゃっちゃか言って。ちゃっちゃか。飛ばしてちょうだい。飛ばそうか。レシピとか言って。バターがとろーりと溶けてきたら、はん、とろーりといえば、はん、ゴロリ。あ、もうええて。おい。作って遊ぼうの神回といえば、ないわ。あれ全部一緒やねん、やってること。川の下にガス管を通してライフラインを作るお話。おい、神回やな、お前。すごかった、あのか。二人で？二人よ。行政やん。いや、お前。どうやって？ゴロリがキャドで図面引いて。あいつキャドできんねや。ワクワクさんがハサミ一本で地面掘り抜いて。腕どないなってんの？めっちゃかっこいい。腕パンパンや、お前。すごいのかやん、逆で。どないなってんの、お前。すごいよ。それはちょっと面白そうすぎるから。ちょっと今度 DVD 焼いてくれ。うん、わしはちょっとレシピを聞いたんや、今日。レシピ？そうよ、頼むやん。あんたまだバターしか入ってんねんから。マジで？そうよ、あんた。あ、そうか。完成させてちょうだい。オッケーオッケー。バターがとろーりと溶けてきたら、うん。いよいよ仕上げ。え？少し。寂しい。おい、物語が終わってしまうのだから。でも大丈夫、心を痛めないで。だってチャーハンは心を痛めるものではなく、お米を痛めるものなのだから。バターライスやないか、もう。どうも、金属バットです。お願いします。どうもございます。いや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 、俺さ、へえへえへえ、ちょっと不倫してんのよ。アホか、お前。おい、アホなんか俺、お前。おい、いや、またバカやろんな。してるからさ。
ヘラヘラすんなお前、おい、やったかろお前。あかんのはもちろん分かってるよ。分かってるのけ、俺ら分かってる分かってる。相手どんなやつやねんな。相手あの小学校の先生でさ。うわお前もう、うん、そんなんとどこで出会ってんな。あの俺が小学生の時の担任の先生なんやけど。 あおばあちゃんやお前。おばあちゃんとか言うなよお前。年齢的におばあでしたろ。いや失礼やろお前。何がいいな。女性に年齢関係ないやろ。お、あ確かに申し訳ない失礼。あんたに申し訳ない。まあまあ確かにお年飴してはんねんけどさ、その年齢を感じさせないぐらい、はあ、お召し物があでやかなよな。ババアやないけお前。おいやっぱババアやんけ。何がいいな。お前ババア褒める専門用語全部使ったやんけ。わし高島やってたんか思うと。そんなん言うなよお前。仲良やってんやからさ。仲良やってって何やってんのあんた。いやこの前もさ、はあ、その先生と初めて出会った記念日があってさ。ね入学式っけ。でその時二人でさ お寺行って、おいで寺の入り口にある、はあ、こう水をかけ合ってさ。あ開けまへんだあんた。あれ買いますねそういうギミックなっちゃうねあれ。でそっから二人で買い物行ってさ。ほんかいな。で俺もう何でも好きなもん買ってあげるよって言うたんよ。えらい気前な自分。まあまあ記念日やったからさ。入学式なそれな。ほんな先生がさ、私が欲しいものはお金で買えるものじゃないのって。 どういうこと。なんか俺の目をじっと見つめてきてさ。あら先生、ねえ、なんか膝の軟骨が欲しい。あ、そっちかいなお前。さすがに軟骨買われへんわ。むちゃ言うたあきまへんわ。ほんな先生がさ、はん、もう俺にプレゼント用意してくれてて。何。なんか俺の名前入りのパワーストーンを用意してくれてて。あら、えらい気合らしい。やろ名前入り。いいやろ。あんた小林圭介っつう名前からなんや、圭介って書いてるパワーストーンかいな。いや、小林家って書いてたの。墓石ちゃうんけ、それおい。墓石じゃないけどな。え、これ手につけるような石でっかい四角やった。破壊しやないよお前。おい、あれパワーストーンちゃうねん。嘘。パワーなくなったやつが使うストーンやお前。あ、そうなん。最後の石ですよあれ。えぐい間違いしてるやん。でそっから二人でさ、はん、先生の家行ってさ。え、不倫やろお前。そうよ。いかついな。で部屋でな、はん、まあまあ二人きりやんか、はん、まあだんだんいい雰囲気になってくるやんか。え、ほんな先生がさ、はん、そろそろ欲しくない。えらこちゃん。あららら、えらいこちゃん。あらでそっからさ、はあ、吹き焚いてくれてさ。おもろないのこれハゲ。おい誰かマジでうまくて。あれ眠たいこと言うなボケこら。おい、え、大人やろ不倫やろ。いやそうよ。なんちゃこう体を触るような著名ことお前。あ、そういうのが聞きたいの。当たり前やんけお前。もちろんあるよ。よいしょ言え。肩もんであげてさ。孫やんけおい。え、あんた孫みたいなことしてるやんけ。何がなんかないんけそっから。いやそっから先生がさ、うん、漫画買うたあかんよ言うて、え、で図書券もらって、で家帰ったよな。お前早不倫せえやおい。え、全然せえやんけ不倫。おい早せえよ。お前不倫したあかん言うてなかったっけ。わしも下品な生きたい耳なってんねんおい。頼むわなんかくれよお前やれよ。じゃ不倫してるやんか。どこがやねんお前。寺行って吹き食うて肩もんでお前こんなもん不倫ちゃうやん。家族やんけお前。ありがとうな。ありがとうないないねん。どうしてんちゃうのお前。やっぱ不倫ってあかんやんか。もうかまへんのやないこれ。だから俺ちょっと前々から考えてることがあってさ。ない、養子なんのけ。いやじゃなくてさ、はあ、どうしようかな。なんや。結論だけ言おうか。はあ、先生をさ、はあ、俺ら金属バットに加入させようと思って。あ、いややってお前。おい、いややって。いいやん。いややって。いや先生吹き焚いてくれる。いらんわ吹きなんかお前。いやじゃ。じゃあ分かった、はあ、旦那さんも入れようか。なんでそんなことなんねんって。いらんってダブルで。これが一番平和に収まんねん。何が平和に収まんねん。おい、なんでジジイとババとハゲとロンギで漫才せなあかんねんお前。いやいやって。いや旦那さんめっちゃ喋れる人よ。喋ったことあんねや。あるあるある。おもろいの。全然おもんない。ほなあかんやんけお前。おい、なんでダラダラ喋るジジイと吹きたくババ入れなあかんねんお前。いらんわ。行かへんて。でちょっとほんま申し訳ないんやけどさ。あんたもうどれが申し訳ないねんな。正式に加入させる日を、はあ、俺と先生が初めて出会った記念日にしていいかな。なんや入学式なんか4月け。それは9月1日なんやけどさ。あんた転校生やったよね。了解。了解ね。はい。さ、うん、これすごい発見してさ。何がやねん。大発見。何じゃやねん。市民税あるやん。あるね。うん、うん、あれを払わんで済む方法。マジで、うん、おい発見してさ。合法、うん、合法。うん、まあ限りなく透明に近いグレー。初めて。まあグレーなんやな。まあまあ、まあ、一応コーナーがついてる感じの。親は中さんで。親は中さんで大丈夫。教えてよ。うん、教えよう。ガブガブ酒飲みたいな。ガブガブ飲みたい。教えてちょうだい。ちょっとその前にごめん、あれよ。何がやねん。ちょっと背中かいよ。え、うん、ちょっと気になって喋られた。早くかけよお前、うん、早くかけ。ちょっと届かん。
え？うん、届かん。足変えたらお前、ちょっと後ろ向けよな。いや、俺あんまそういう、あの、男に触られるのとか、うん、どの面で言ってるのお前、こんな機会やったら女芸人と組んだよ。ガタガタ言うなお前、そうな、あ、おい、じゃあこうするから、うん、お前、貝とかぶつけたよ、ここに。お前の欲望の右手にぶつけてこいって。わしの右手で気持ちになってんのお前、お茶の右手に任せろ、やったるから、おい、なあ、貝とか見てろ。あ、あ、収まってきた。うん、喋れる。いける？いける。ちょっと教えてほしい。教えるわ。うん、まず、住所を、うん、他府県に移すのよ。他府県に移すのね。うん、引っ越さないから、住民票の住所だけ移すね。移すだけ。うん。うん、ほんで、同じ日のうちに、うん、また住所戻すね。すぐ？うん。うん、するとどうなるかっていうと、うん、ああ、かわいい。おい、おい、かいこと言ってたやんけ、お前。なんやねん、お前。無理や。どうして喋られるの？おい、書いてあるって、お前。なあ。ね。書いてあるからしな。そういう問題じゃない。何やねん。もう、中入った。中入ったら何やねん。かゆみが。中入った。中入った。心臓かゆみ。心臓かゆみ、お前。心臓かゆみ。心臓かゆみ。左心房は？左心房は壊死してるから。死んでんちゃうけど、おい。なんやねん。じゃあ、俺ちょっと裏から登山の方持ってきて、お前心臓ついてるから。いや、死んでます。なんやねん。もっと優しく、なんか、孫の手かなんかで、直接こう。そっちの方が死ぬかも、おい。こじって、そっちの方が死んでまうって、お前な。え？あかんって、お前。死んでまうか。うん。あ、俺、あれや、あの、裏に今、無比置いてるから。無比なんか機械やろ、お前。ちょっと無比ガブ飲みしてくれ。それ一番死ぬ、お前。どうも、金属バットです。お願いします。いやいや。あのさ、うい。俺、お前さ、うん。鶴が罠にかかってたから、ほう。助けてあげたよな。ほう。ほんなその日の晩にさ、ほう。知らん女の人が家にずかずか入ってきて、え？私がいいと言うまで、絶対にこの扉を開けないでください。おい、鶴やんけ、お前鶴の恩返しやんけって言うて、ほん、ガラス戸をパタンって閉めた。ギャン見えちゃうの、お前。ギャン見えやん。ギャンギャンに見えてるやんけ。で、そっからその鶴さ、ほん、半年以上家おんの。いつまでいてんねん、お前。たまらんねん。たまらんな。そうよ。あんたんちワンルームマンションやろ。そうなんよ。なあ、だから俺ずーっと玄関で暮らしてる。おい、邪魔やな。めっちゃ邪魔なんや。生活できへんやんけ。お前で。なあ、だから洗濯機とかもさ、鶴の部屋にあってできへんねんな。難儀やな。だからこの前さ、川へ洗濯行ってさ、追い出せや、もう。ほんなら川上から大きな桃がどんぶらこどんぶらこって流れてきて、その横で亀がいじめられてる。どこ住んでんねん、お前。ほら、お前住所大阪府おとぎの国やったっけ。とりあえず亀助けたらなあかんや、これ。かわいそうやな、亀。めっちゃひどいよ。何がい。大人が集団でさ、大人かいな、さすまた持ってさ、うわ、ワニガメいじめとんの。あ、駆除や、それ。え？駆除や。あ、駆除してる。外来種やから。あ、外来種か。あんた、怒られたやろ。邪魔しないでください。役所の人や。あ、そうか。もうこれ以上俺ら役所怒らしたかんねや。怒らした。うん。桃呼ばれよ、桃。いや、桃がそれが流れてってもうてさ。なんじゃ、お前、おい。で、俺、とぼとぼ帰ってたらさ、ほう、地面から、ほう、光る竹が生えてて、え？で、その横で亀がいじめられて。亀ええわ、お前、もう。ワニガメっしょ？なんかな、オレンジの鉢巻き巻いて、ヌンチャク振りました。おい、タートルズやないか、ほら、お前。あれ、外来種やけど。あ、そう？液状やから。あ、液状やから。ほっといたんや。竹竹な。で、竹割ったらさ、中からガキ出そうやな。おい、言葉って悪いよ。あ、そう。ちゃんと言って、ちゃんと。非納税者で。あ、ちゃんと言い過ぎや、お前。ちゃんと言い過ぎ。で、こう割れるかな思って頑張ってねじってたんや。割れまへんで、あれ硬いんやから。ほなら、うん、一瞬だけ真っ赤に光って、ほう、光らんくなってんな。どうも、金属バットです。お願いします。どうも。いやいやいや、ありがとうございます。いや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 、ちょっとね、へいへい、俺あのこの前さ、はい、あの相席居酒屋ってとこにさ行ってきてさ。うわ、ダッサお前、おい、あのとこ行くな、お前。ええやん、別に。あの、若い兄ちゃんとか姉ちゃんが行くとかやね。あ、そう。わしらみたいなおっさんが行ってあかんのよ、お前。いや、じゃあもう行ってもうたよな。行ったんかいな、ダッサやっちゃで。で、行ったらさ、うん、お前のおかんおったよ。最悪やんけ、お前、おい。おい、おったもん。今言わんでええやろ、お前、裏で言えや。おい、電気の力でみんなに聞こえてんねん、これ、おい。なんかお前のおかんがさ、気まずいか知らんけど俺に説教してきてさ。あがくなよ、おかん。ちょっと小林くん、あんたこんなとこ来ちゃダメよ。おかんもじゃ、まともな恋愛をしなさい。やめろや、おかん。おい、いやでもお母さん
今日綺麗っすね。あ、やめてそれお前、おい、やめてやめて、綺麗ですよ、一番やめてそういうので。お前のおかんからかってたらさ、からかうな、うちのおかんを。さすがにお前のおとんが止めに来て、夫婦できてるやんけ、おい最悪やんけ。でせっかく集まったからみんなで飲みましょうってなってさ、ちゃっちゃかいねえや、ほらほな、お前の親戚がドリンク頼んでくれて、一族できてるやんけ、おい相席居酒屋一族できてるやん。いやでもお前の家族みんな仲ええな、あれ普通やで。いやなんかみんなお揃いの服着てたよ。そんなユニフォームみたいなないよ。いや着てた着てた、あれ。え、何着てたん？みんな黒のスーツで決めてた。法事やんけお前、おい、あ、法事最悪や、相席居酒屋で法事してるやんけ。あ、そうなんか。なんやね、メンバー抜けたから新メンバー足しに来てるやんけ。あんなとこで足すなよ。ほんならさ、隣の席でさ、ああ黒ギャルが一人で座ってて。嘘やろ。ほんならお前のおとんが声かけててさ。最悪やんけお前、俺おとんとタイプバチかぶるやんけ。いや君黒いね。黒いってことは君も法事かい？おもんな、なわけないやろお前。いや君を見てるとね、うん、僕の股間電波が法事並みにビンビンでございますよ。おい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 、おい、いやでもね、今日はうちの Wi-Fi が来てるから君は県外なんだ。最悪やんけお前、おい、お前おとん下ネタの地形バキバキやんけ。すごかったんやから、あれ。おかんなんか言えよ。古今東西流したやんけ、おい。黒ギャルといえばガチャバ。そんなことないってお前。おかんブチ切れて変な偏見言うてるやん。だからおかん相当怒ってたんやと思う。なあ、ほんなおかんと黒ギャルがバチバチなりかけて。うわ、おかんのそんな見たないわ。ほんなさすがに店員さんが止めに来てくれてさ。あ、よかった、店員さんまとめて。ちょっとちょっと、うちそういう店じゃないんで。まあ、そもそもどういう店やねんな。うちの店では、はあ、まず服脱いでもらって。服脱ぐので、この石斧持ってもらって。えで、マンモス退治してもらいますね。最悪や。え、相席居酒屋ちゃうやんけ。えそれ、愛してるぜ石器時代居酒屋やんけお前。あれ俺言うてなかったっけ。言うてないよ。いや俺最初愛してるで石器時代居酒屋行ったって言うたよ。言うてない、お前略して愛席居酒屋って言ってたやんけ。あ、俺略してもてたんか。せやでお前、愛してるで石器時代居酒屋行ったやんたら、愛してるで石器時代居酒屋行ったって言わんと、愛してるで石器時代居酒屋行ったら分からへんやないかいな。まあまあそらそうやな。シャーロー、じゃあ今後は愛してるで石器時代居酒屋行った時は愛席居酒屋って略さんと、愛してるで石器時代居酒屋行ったって伝わるように、愛してるで石器時代居酒屋行ったって言うわな。どういうこと。いやいや、だから今後は愛してる石器時代居酒屋行った時、愛席居酒屋って略さんと、愛してる石器時代居酒屋行ったって伝わるように、愛してる石器時代居酒屋。おい、ちょっと待ってくれ、おい、最悪や。え、俺法事呼ばれてへんやんけ。うまいな。よいしょ。ありがとうございます。はい、くいしょ。いえ、どうも金属バットです。お願いします。どうもどうも、ありがとうございます。いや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 、俺さ、へーへーへー、ちょっと不倫してんのよ。アホかお前、おいアホなんか俺お前、おい、いや、やったかやろんな。してるからさ、ヘラヘラすんなお前、おいやったかやろお前。あかんのはもちろん分かってるよ。分かってるのけ俺ら。分かってる分かってる。相手どんなやっちゃねんな。相手小学校の先生でさ。うわお前もう、そんなんとどこで出会ってんな。俺が小学生の時の担任の先生なんやけど。 あおばあちゃんやお前。おばあちゃんとか言うなよお前。年齢的におばあでしたろ。いや失礼やろお前。何がいいな。女性に年齢関係ないやろ。お、あ、確かに申し訳ない、失礼。簡単に申し訳ない。まあまあ確かにお年飴してはんねんけどさ、はあ、その年齢を感じさせないぐらい、はあ、お召し物が艶やかなよな。ババアやないけお前、おい。やっぱババアやんけ。何がいな。お前ババア褒める専門用語全部使ったやんけ。わし高島やってたんか思うと。そんなん言うなよお前、仲良やってんやからさ。仲良やってって何やってんのあんた。いやこの前もさ、はあ、その先生と初めて出会った記念日があってさ。ね、入学式け。でその時2人でさ お寺行って、おい、で寺の入り口にある、はあ、こう水をかけ合って、あ、開けまへんだあんた、あれちゃいますね。そういうギミックになっちゃうねあれで。そっから2人で買い物行ってさ。ほうかいな。で俺もう何でも好きなもん買ってあげるよって言うたんよ。えらい気前な自分。まあまあ記念日やったからさ。入学式なそれな。ほんな先生がさ、うん、私が欲しいものはお金で買えるものじゃないのって。 どういうこと。なんか俺の目をじーっと見つめてきてさ。あら先生、ねえ、なんか膝の軟骨が欲しい。あ、そっちかいなお前。さすがに軟骨使われへんわ。むちゃ言うたあきまへんわ。ほんな先生がさ、はん、もう俺にプレゼント用意してくれてて。何。なんか俺の名前入りのパワーストーンを用意してくれてて。あら、えらいキャイらしい。やろ名前入り。いいやろ。あんた小林圭介っつ名前からなんや、うん、圭介って書いてるパワーストーンかいな。いや小林家って書いてたの。墓石ちゃうんけそれ。おい、墓石じゃないけどな。え、これ手につけるような石。でっかい四角やった。墓石やないかお前、おい。あれパワーストーンちゃうねん。嘘。パワーなくなったやつが使うストーンやお前。あ、そうなん。最後の石ですよあれ。
えぐい間違いしてるやん。でそっから二人でさ、うん、先生の家行ってさ、え不倫やろお前。そうよ、いかついな。で部屋でな、うん、まあまあ二人きりやんか、うん、まあだんだんいい雰囲気になってくるやんか。えほんな先生がさ、うん、そろそろ欲しくない、えらいこちゃん、あららら、えらいこちゃん、あらー。でそっからさ、はあ、吹き焚いてくれてさ、おもろないのこれ、ハゲおい、あれがマジでうまくて、あれ眠たいこと言うな、ボケこら、おい、え大人やろ、不倫やろ、いやそうよ、なんちゃこう、体を触るような著名いこと、お前、そういうのが聞きたいの、当たり前やんけ、お前、それもちろんあるよ、よいしょ、言え肩もんであげてさ、孫やんけ、おい、あんた孫みたいなことしてるやんけ、何がいなんかないんけ、そっから、いやそっから先生がさ、うん、漫画買うたあかんよ言うて、で図書券もらって、おいで家帰ったよな、お前はよ不倫せえや、おい、全然せえやんけ不倫、おいはよせえよ、お前不倫したあかん言うてなかったっけ、わしも下品な生きたい耳なってんねん、おいそんな頼むわ、なんかくれよお前、やれよ、だから不倫してるやんか、どこがやねんお前、寺行って吹き食うて肩もんで、お前こんなもん不倫ちゃうやん、家族やんけ、お前ありがとうな、ありがとうないないねん、どうしてんちゃうねんお前、やっぱ不倫ってあかんやんか、もうかまへんのやないこれ、だから俺ちょっと前々から考えてることがあってさ、ない、養子なんのけ、いやじゃなくてさ、はあ、どうしようかな、なんや、結論だけ言おうか、はあ、先生をさ、はあ、俺ら金属バットに加入させようと思って、あ、いややってお前、おい、いややって、いいやん、いややって、いや先生吹き焚いてくれ、いらんわ吹きなんかお前、いやじゃ、じゃあ分かった、はあ、旦那さんも入れようか、なんでそんなことなんねんって、いらんてダブルで、これが一番平和に収まんねん、何が平和に収まんねん、おいなんでジジイとババとハゲとロンギで漫才せなあかんねんお前、いややって、いや旦那さんめっちゃ喋れる人よ、喋ったことあんねや、あるあるある、おもろいの、全然おもんない、ほなあかんやんけお前、おい、なんでダラダラ喋るジジイと吹きたくババ入れなあかんねんお前、いらんわ、行かへんて、でちょっとほんま申し訳ないやけどさ、あんたもどれが申し訳ないねんな、正式に加入させる日を、俺と先生が初めて出会った記念日にしていいかな、なんや入学式なんか4月け、それは9月1日なんやけどさ、あんた転校生やったよね、おい、お前さ、うん、鶴が罠にかかってたから助けてあげたよな、ほう、ほんなその日の晩にさ、ほう、知らん女の人が家にずかずか入ってきて、え私がいいと言うまで絶対にこの扉を開けないでください、おい鶴やんけお前、鶴の恩返しやんけって言うて、ほうガラス戸をパタンって閉めた、ギャン見えちゃうのお前、ギャン見えやギャンギャンに見えてるやんけ、でそっからその鶴さ、はあ、半年以上家おんの、いつまでいてんねんお前、たまらんねん、なんな、そうよ、あんたんちワンルームマンションやろ、そうなんよなあ、だから俺ずーっと玄関で暮らしてる、おい邪魔やな、めっちゃ邪魔なん、生活できへんやんけお前で、なあ、だから洗濯機とかもさ鶴の部屋にあってできへんねんな、難儀やな、だからこの前さ川へ洗濯行ってさ、追い出せやもう、ほんなら川上から大きな桃がどんぶらこどんぶらこって流れてきて、えその横で亀がいじめられてる、どこ住んでんねんお前、ほらお前住所大阪府おとぎの国やったっけとりあえず亀助けたらなあかんやこれ、かわいそうやな亀、めっちゃひどいよ、何がい、大人が集団でさ、大人かいな、さすまた持ってさ、うわワニ亀いじめとんだ、あ駆除やそれ、え駆除や、あ駆除してる、外来種やから、あ外来種か、あんた怒られたやろ、邪魔しないでください、役所の人や、そうか、もうこれ以上俺ら役所怒らしたかんねや、怒らしたかんねん、桃呼ばれよ桃、いや桃がそれが流れてってもうてさ、なんじゃお前おい、で俺とぼとぼ帰ってたらさ、ほう地面からほう光る竹が生えてて、えでその横で亀がいじめられて、亀ええわお前もう、えワニ亀っしょ、なんかなオレンジの鉢巻き巻いてヌンチャク振りましたよ、おいタートルズやないかほらお前あれ外来種やけど、あそう液状やから、あ液状ほっといたいねん、竹竹な、で竹割ったらさ中からガキ出そうやな、おい言葉遣い悪いよ、あそうちゃんと言って、ちゃんと非納税者でちゃんと言い過ぎやお前ちゃんと言い過ぎ、でこう割れるかな思って頑張ってねじってたんや、割れまへんであれ買ったんやから、ほなら、うん、一瞬だけ真っ赤に光って、うん、光らんくなってんな金属バットです、どうもお願いします、こんばんは、どうも金属バットです、どうもお願いします、どうも失礼、すいません申し訳ないです、すいません、ただただ失礼、すいません申し訳ない、申し訳ない失礼しました、あのさ、おいよ、おじいちゃんみたいなおばあちゃんと、うん、おばあちゃんみたいなおじいちゃんおるやん、おるおるな、あれおもろいな、あれおもろいおもろいな、今度さ、うん、その二人が対決するイベントのチケットが2枚手に入ってんけど、え来る、行くよ、何バトンの、バトンねんって、うん、な何して戦うの、なんかね俳句対決をするんやって、あーね、うん、そんな感じか、えそう、うん、なんかテーマに沿って俳句を読むやって、あなんかテーマがあって俳句読むはんねや、うん、あそのテーマっていうのは何なの、テーマがね、うん、レーザーキャノンなんよ、面白そうやな、ジジババがそうそうレーザーキャノンで一句読むの、うん、季語なんなんやろな、季語気になるよな、面白そうやな、そうやね、
でも俳句で勝敗決める感じなんや。いやなんか三本勝負らしくて。あまだあんねや、うん、2本目なんの。なんか囲碁対決なんよ。囲碁か、うん、囲碁俺あんま跳ねへんねんなあれ。いやでもおもろそうでさ。何がいいな。あのおじいちゃんみたいな方おるやん。おばあちゃんな、うん、こっちは先祖代々囲碁のプロなんやって。な囲碁強いねや、はあ、で片やおばあちゃんみたいな方おるやん。じじいな、うん、そっちも先祖代々囲碁のプロで。囲碁がすごいんや。その末裔同士がついに。いやちゃうねん俺そんな囲碁面白い思わへんねん。いやそれがさ、うん、この二人さ、うん、囲碁のルール知らんねんて。なんでやねんお前おいなんでなん。なんかずっとこの二人さ、はあ、メキシコの刑務所おったか知らんねん。おお面白そうやなお前おい。めっちゃ面白そうやんけ一気に気楽さなったな最高やんけお前。おもろそうなんよこれ。楽しみなよ俺。さ3本目は。3本目はやっぱ老人言うたらこれよ。うわ嘘やろお前。ゲートボールやんけお前。俺親の葬式よりゲートボール嫌いねお前これゲートボールじゃないよ。なんなん。両脇にドラ置いて鳴らしまくる。おいなんやねんそれ。おいなんやそれは。おい3つの対決で決着がつくんですね。なんやねんそれ。おい楽しみですね。よいしょよいしょ。いやね、うん、しかしあれやね。なんじゃい。痴漢あかんね。痴漢あかん。うんま痴漢あかんわ。痴漢あかん。うん痴漢あかん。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 痴漢痴漢あかん。痴漢あかん。痴漢痴漢痴漢あかん。痴漢痴漢痴漢あかん。痴漢あかん。痴漢痴漢痴漢あかん。痴漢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 うん、盛り上がらねえせやわけわからへんわ。わからんままやってるから、うん、ちょっとな痴漢がややこしいから、はあ、こうと呼ぶことにしよう。えで、あかんがややこしいから、はあ、おつと呼ぶことにしようか。ややこしいってそっちの方が。でこうとおつが連なった時、まあ言うたらうまいこと言った時な、うまいもんやから、おでんと呼ぶ。ちょっと待って、おいおいちょっとおいおつがおでんになった時に、わけわからへんって、おいややこしなってんのお前の方が。えなんかおでんの契約書書いてるみたいになってるわそうわけわからへんわお前。あ、そうせやでお前。いや、とにかく痴漢はあかんのよ。痴漢あかん、ほんまに痴漢あかん。ほんまに痴漢あかん。痴漢あかん。うん。あ、ちょっと待って。え痴漢あかん。めっちゃ早ない。痴漢あかん。いやそんな早ないけど。いっちゃ早やろ俺。いや俺の方が早いんちゃう。マジで、うん、言うてみて。ガン早っ。お早いなお前ゼロいってそのガンやん。そんなあれやったらお前チャンってほら。いやそれはチャンって言うてる。いやお前ガンやんけ。俺ちゃんと言うてる。何チャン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 ルール決めよう。言えてもおいルールええて。ルール決めます。ルールええねんて。まずガがややこしいためややこしいアルファと呼ぶことにします。ややこしいってがややこしいためベータと呼ぶことにします。ええってお前。アルファとベータが連なった時のことをガンマと呼ぶ。もう訳分からへんのやめてくれお前。ややこ反応みたいなこと言ってるやん。なんやねんお前。えちゃうからもう時間もあらんねんでこれ。あそうな。漫才の段取りもあるしこれ。何言わなあかんこと3つあんのよあんた。あ3つあんの。せやであんた。あそうな。うん。まあまあとにかくさ、うん、痴漢はあかんのよ。痴漢はあかんな。うん、現状さ、うん、痴漢し放題みたいになってるからさ、うもう警察としては、うん、もう絶対に負けられない戦いとして挑んでほしいよな。うん、これはあくまで個人の感想やけど。マジシャンか、ウイスター。どうも金属バットです。どうも。お願いします。どうも金属バットです。お願いします。いやいやいや、高校の時の連れに連絡したいんですけど、うん、全部連絡先消えちゃいまして、あなた残ってないですかね。いやー俺も全部消えちゃってるわ。あら、あんたも消えちゃったんかいな。うーん、かなんな。久々に連絡したいのに。じゃあこうしようかな。何何。俺が今から自分の体にみんなの生き量取り付けるから、うん、それで連絡先聞いたらいいよ。あ、いたこできんのお前。うん、ほんまに。そうそうそう。でマジで。マジでマジで。うそやん、うん、やってよこの。あ、やろうか。うん、ただ俺ちょっと自分でこの世界戻ってこられへんから、ほう、話終わったら肩ポンポンって叩いて。あ、終わったら肩叩いてないねんな、うん、ちょっとカワッチ呼んでよ。あ、カワッチ。うん、カワッチ会いたいね。じゃあ呼ぶわ。うん、どうもやす。舐めてんのかお前。おい、えハゲこらお前。おい、小林やないけ。え、カワッチカワッチ。どこがカワッチやの。お前ハゲやないかおら。お前昔貸したジャンピングフラッシュは早く返せよお前。あ、カワッチや。え俺が仮パクしたゲームのことしてる。何考えてんのお前。カワッチや。あ、ごめんごめん、カワチやん。あ、お前久々やな。久々やな。ちょっと会ったら話したいことあってさ。何話したいことって。お前さ、うん、支持してる政党とかある？いや、特にないけど、どうしたの？あ、ない？うん。さあ、今度の選挙さ、うん、入れてくるんかな。カワチなんて？なんか忙しいみたい。あ、忙しいの？あ、カワチ忙しいみたいわ。あ、そうなんや。ちょっとしげちゃんとか呼んでくれんかな。あ、しげちゃん。しげちゃん会いたいわ。しげちゃんな。うん。
お、トモですよ。しげちゃん。お、しげちゃん。しげちゃん。お、あ、よかったよかった、しげちゃん。久しぶり。久しぶりだと。いや、ちょっと久しぶりに今度会おうや。あ、ええよ、ええよ。いける、うん、日曜日とか会ってない。あ、日曜日あかんねん、俺。あ、予定あんねん。あ、忙しいんで。何あんの。ちょっと、川っちとさ、うん、勉強会行きませんえ、しげちゃんなんて。なんか、聖地巡礼行くらしいわ。あ、そうなん、そうなんやってんねん。なんか、ハマってるみたいな、なんかに。あ、凝ってんのか。ああ、そうか。一層は。あ、一尊ね。一尊マブダチやねん、わしの。あ、ええやん、一尊呼んでちょうだいよ。一尊呼んだ。おぉ、友達。一尊、おぉ、一尊、一尊。あ、一尊、一尊。一尊、久々。お前、ちょっと会ったら話したかったんけどさ。え、何何？お前、支持してる政党とかある？嘘やろ、お前。何やったらさ、ちょっと、これ、これ。一尊なんて。地元終わってんのか、俺ら。よいしょー。ええな。うん、喫煙可能店って書いてるわ。嬉しいな。喫茶店でいいんちゃうもん。でもてか言うてた達也言う、言うてたけど。みたいよね。この辺久々に来たな。あらこれはあんま来あんな。なかなかなんか来あんねんな。うん。なんか気になっても食べていいらしいんだ。え？お金払うんだ。お、あの草食え小林、お前お金は払うんで気になって、あの草食えお前、俺に払ってくれんの、お金払うから卵サンド、うん、わあ、亀田さん来てはるわ、え、めっちゃ来てるやん、あ、ほんまや、末広がりさんも来てるわ、ああ、祇園さんも、ほんまや、はい、さやかの新山にいたって2回も来てる織田信成や、ほんまや、良いどん出てはんのが今、あ、そうなんだ、みかんさん来店、みかんさん、みかんさん、あ、相席できはったんや、あ、相席か、なるほど、どうも、ありがとうございます、いや、新山が食ってたんでやめてください、ありがとうございます、いやもう新山と桜井さんが来るともう終わりやで桜井さんなんやな、まあ祇園さんが来ると終わりやからな、肉汁探検隊やからむしろこっちの方にあんねんな、手羽ある柏屋さん、グリーン52年パン工房、パン屋さんね、何にも食わんな俺らは、お豆腐もな、どあ、どうもこんにちは、あれ大スターですね、僕たちですか、僕たちのこと大スターって言ってるのは僕たち大スターかな、お団子とかなんですか、あ、お団子ね、まだお団子食うたらええんちゃうの、お団子、お団子いただく、こんな具でやん、羊羹綺麗やな羊羹めっちゃ綺麗、偽物みたいやな、めっちゃ綺麗な、わー、安倍かも美味しそう、生おかきやって、生おかきったらなんやすいません、おすすめどれですか、みたらし、あ、みたらし、ラスイチみたらし人気やな、プリンとか、あ、プリンもあんねや、はちみつプリン、わしじゃあきなこもろっていいですかでも今食べよう、今食べていいですか、最後のみたらしもらっていいですか、あ、はい、すいません、ありがとうございます、ありがとうございます、逃げろ逃げろチャンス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 、なんでこんなタバコ山盛りあ、すいません、勝ち盛りのタバコポケットタバコだらけなあ、嬉しいな、ほないただきやーす、うわ、ほとんどよかったちゃんと紙にきな粉つくねんな、うん、ついてる、うまい、うまいな、気持ちいいよな、
ゃくちゃ肉がいいか。もうちょっと一生うまいよな。うん。うまい。腹減った。ちょっとおかゆしようや。食う前により腹減った。ちょっと他も行こうぜ。おだ三色団子もらっていいですか。すみません。このままで。あ、直でいいです。ありがとうございます。はい。えら美味しいですわ。あ、ありがとうございます。ね、じゃあ味菜缶もらっていいですか。味菜缶って何？わからん。おっさんや。綺麗。ありがとうございます。うわ、すごい綺麗やね。大根ですか、これ中入ってるの。あわゆきかって言うんです。はい、こっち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 。おいしいな。いろんな店の食べ歩きを。何、消しゴムそれ中に何入ってるの。何やろこれ。何な、な、ん、駄菓子。おい、サクサク。サクサク、思ったよりサクサク。何かわからん、うまいもんや。うまいね、やっぱり。うん、ん、なんやろこれ。卵白を固めた寒天です。あ、せや、思ったわ。まっすぐな目してるから、ほんまやな。うん、うまっ。おいしい。おいしい。うわ、俺もすぐ食おう。ないで。嘘やん。ラスイチ、お前ラスイチばっか行くやんけ。じゃあ、それっこやん、お前。掃除しやすいから。なんや、めっちゃ業者やん、お前。ちょっと。笹餅も食いたいな。お母さん、いいですか。すみません。ごめんなさい。はい。笹餅もらっていいですか。あ、笹餅。はい。え、よもぎ団子もらっていいですか。みたらし来ました。あ、みたらしも来た。あ、新みたらしや。あ、これまで大丈夫です。ありがとうございます。すいません。あ、つゆが。ありがとうございます。すいません、ごめんなさい、何べんも。いきます。笹餅嬉しいな。珍しい形で入ってんな。すごい畳み方よ。笹餅と新幹線の紙コップでしか使わん畳み方。ちまきもこんな感じよね。こんなんけ。ちまき縛ってあるやろ。そうか、それ毒団子。やっとしたら作詞やな、あいつ。うん、あ、これうまいわ。あ、うん、めっちゃよもぎやん。笹餅うまいな。笹の香り美しいです。Google 翻訳みたいな喋り方してもらうけど。これ捨てといて、これ捨てといて。はい、ご苦労様です。みたらし団子が来てたよな。みたらしうまいよ。食ってないねな。お母さん、すみません。申し訳ない。ちょっとみたらし団子いただいていいですか。食べ損ねたんで。田舎まんじゅうもらっていいですか。田舎まんじゅう、はい。すみません、鍋も。やった、作りたて。あ、すみません、どうも、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いただきます。やっぱここが落ち着くな。あ、めっちゃ美味しいわ、これやわ。みたらしか、これや。嬉しいね、ちょっと醤油の。あ、すごい、うん、うまい。ちょっとしょっぱってうまいな。
三色団子の味忘れたな。俺もうみたらし忘れてるわ。これすごいで、うん、ご苦労様です。すみません、三色団子いただいていいですか。あ、はい。ちょっと味忘れちゃったんで。次のアジサイ缶は来ますか。アジサイ缶も今日終わりじゃないかな。最後のアジサイ缶やったか。みたらし団子もらっていいですか。お前はい。わあ、美味しいねこれ。美味しいぞ。ありがとうございます。すいません、すいません、ね、無理や、同じやったから。ああ、これ、うん、おおよ、二ターン目の方がうまい。嘘やろ。お前ほんまかい。え、こんな味やったっけ。いや、だいぶ美味しいよ、それ。だいぶうまい。甘上手。水分大丈夫ですか。僕らイルカと一緒で、食事から水分取るんですよ。うん。お前、そんなこと。いや、これはどうやろう。うわ、みたらしイズゴッドやね。神みたらしイズゴッドバイ。神空ゴッドバイ。これ、すといて。うん、ごめんね。お母さん、すいません、ごちそうさまでした。ありがとうございます。すいません、わざわざありがとうございました。すいません、最後にみたらしいただいていいですか。はい、赤飯もらっていいですか。お前、それありなんかよ。いや、変わらずうまいな。赤飯やば。お前、あ、塩振らんで大丈夫な。え、赤飯塩振る。あ、振る。うん、めっちゃ味ある。うま、塩振らへん。うまっ。突然うまなってる。うん、赤飯って年食うてるやろ。あ、うん、もおにぎりでいっちゃうんすけど、赤飯。うん、絡んでくる。うまいよな。ふぅ、ふぅ、食うた。これ、すごいで。ごめんね。世の中には赤飯待ちっていう時間もあるんやね。おばあちがまだ食べてんでしょうか。自分で言ってる。自分で自分の名前言うタイプのやつ。女の子のパターンや。まあ、身内おらん。赤飯補充されたやんけ、おい。え、赤飯補充された。赤飯ケースに。ああ。ジュエリーみたいに。なんでこんなん見なあかんねん。で、お前焦らすなよ。何がやねん。多分このペースで食ったら喉詰まらせてる。飛ばしてたんや。なんでこんなん見なあかんねん、マジで。何遍でも言うけど、お前と付き合い長いけど一番無駄な時間よ今。見てられるやろ。ポーズが一生懸命赤飯食うてんの。赤飯は見てられる。戦時中なんかお前。盗んできたやん、それ。見かけるとこないか。ない、ないね、お前し。どうかも飲んだんだ。いやー、大きなったね、お腹。反応。反応したな。羊羹食ってないよな、そういや。うん、アジサイしか食ってない。羊羹食うの忘れてるよな。あ、え、
絶対に抜けたらあかんそうなもん抜けてる。ちょっと羊羹のとこ前戻るか。やっぱここやわ。そうやな。水分大丈夫ですか。わしらはイルカちいましたでしょ。うわ、もう2週間ぐらいねんでええかもな。こんだけ甘み取ったら。羊羹うまい。めっちゃ上品。めっちゃ上品羊羹。わしあのコンビニのバーのやつしか食ってなかったから。ああ、うん、山崎のやつだ。え、プリンも美味しいの。プリンいってないやん。プリン美味しいんかな。めっちゃいってる、美味しいよ。めっちゃいってるな。あー、お腹いっぱいやな。ほんといっぱいや。プリン食えるかな。プリンは食えるでしょ。捨てといて、これ。これ捨てといて。ありがとうね。これ拭いといて。これ拭いといて。これ拭いといて。うん、うん、ありがとうね。それで捨てといてよ。捨てといてよ、それ。捨てといてよ。グッとみんなわしを。おい。グッとみんな。見れるやろ。な。見てんねん、お前が。見れるやろやろね。お前だけや思ったら、さっきプリン落とした子供も俺のことグッと見てたわ。4つの眼球に見られてた。なんでなんやろ。さすがにもうほじわされんやな、お席。緊急事態やで、こんなこんな短時間にお席班2もいかんで。しようとしてんねんけど、うん、まだあるはずやねん。いや、ないよ、もう持ってきたら食われてます。猫そぎ行かれると思って。これは台なんか。これ小じゃない。小、あ、これでしょうか。台来たもんなら、台来たもんならやで、これ。台はやめてくれ。いかんな感じ。台来んなよ。プリンもう入らんようなと思うから。いつまで食ってんねん。早い方やろ。食料なんのやつの食い方やねん、これ。盗んできてんねん、絶対それ。こんな上等なもん盗まれへんわ。盗んだことあるやつの言い方やな、今の。一口一口がでかくて遅いな。バクって食うけど遅いな。もち米やから。いかんせん、もち米やからな。そうか、それそろそろいかんもんな。こんなよ。 OK、 よかったよかったよかった。うん、うまそう。いや、なんか大きくなったな。うん、タバコ吸いたいな。タバコ吸いたい。一回戻るか。ちょっとタバコ吸いたいな。タバコ吸いたい。それで全部食うたな。やんな。よし。あ、美味しいな、洋菓子。洋菓子うまいな。悔しいな、洋菓子がうまいと。美味しいな、やっぱり。ま、子供の目が違ったもんな、さっきの。ギューってなったもんな、プリンと。子供はプリンの方が。ゆっくりこう、下の蜜をこう出さないタイプなんですね。これ私これ嫌いなんですよね。言ってたな、お前、カラメル嫌い。カラメルなし早いねんな。え、TP 好き？カラメル。
嫌いだから先に飲みたい。変なやつ。飲みたい。なくしたい。もうない方がいいです。いやそうですよね。ぼったくりカッポーの子供が言ってんねんから、まあ、そうか、曲がり何もカッポーよ、カッポー息子、それそれカッポー息子カッポー今来た、何がいいな、今わかった、腹いっぱいや、あどうりで俺のお滑りに無関心やな思ったちっちゃいにも程がないかいだから書くってことは相当なんよ、ちっちゃいにも普通書かんもん、ちっちゃかってもおたまじゃくしと一緒の大きさやで、これいろいろ言われたんでしょう、ちっちゃいなまあ美味しい、ああまあ美味しいわ、まあしまえんねんな、初めてよな、スポンしまうって普通収まらんもん、うん、よっしゃ、じゃあきなこからもう一回行くかきなこから行くねって言えねんけど、赤飯来たら終わんのお前は修羅の道を歩み出したから鳥あ、まだ通ってしまった、プリン補充されてる、ああ、赤飯が来てる、小林、赤飯ショーや、小林、赤飯ショーやったらいけるぞ、え、さっきのダイやったあれ、ダイや、赤飯ショーや、特賞、え、赤飯特賞や、小林、特賞、最後の一仕事、最後の赤飯やが、最後の赤飯、最後の赤飯や、小林、最後の赤飯、特賞や、最後ですか、赤飯いただいていいですか、一番やこれが、これがいっちゃえ、これがいっちゃえアイサイクルでミラクルボディーブイ食うのがいっちゃえ緑と青がないんか、 RGB、お前もう2個ぐらい食うてんじゃん赤飯だけでこれ多分無理や、うん、いやいや無理なわけないやろお前俺無理かもしれん赤飯残せず見たことないで生きてきて見んなよなんで見んねんお前そのこと赤飯食うてんの見んの好きやろ、ね、もう致死量見たってこれいつものやついつも捨てといてありがとうねトーク見てるやんもうお前家の方向いてるやん帰りたんやんごま塩欲しいほらな因縁ってごま塩まだ半分やぞ小林頑張れあの台より時間かかると思ってくれどういうこと少ないから味わってくるみたいなことそういうことやうえ。聞く遅く遅い。不思議。すごいなお前。お前にも見てきたなこれ。この緑のやつも目近
ロキトリック。よく言われてるの、なんやろな。これもなんか何もかかるの。早く食えよ。タバコ吸いたい。もうタバコいらんで。え？煙入らん。そんなギチギチ。もう札口や。あんなでもおかれ極小なんか置かれたらもうあかんもんな。嫌いになってきたなこの店。なあほな好きすぎてな。うん、お母さんの感じな。もうそれ一でいけたって割って食ってるよ。体広げたよ今。一緒やって食える量。何あか腹いっぱいの時の口や。全然飲み込まれへんやつや。口でわかる。うぐってなるやつや。口でわかんねや。お腹いっぱいの時の食い方。あ、そうか、口の中掘り込んどいたんや。変なこと言いました。変なこと言った。また僕やっちゃいました。こんな豆多かったっけ。小豆増えてない。お、いた。うーい、2号半枠だぞ、お前。ごちそうさまです。飲み込むまでしょ、待つよ。チラッと見んなよ。ロキトリック頼むか。なんてエロテロリストって。確かインディオブドイトや極。帰りたい。あ、僕は帰るか。じゃあお願いします。こんばんは。いやーね、おい、今日はちょっとね、うん、面白い話するわ。ほわ、雑いなお前。できる。できるよ。おー、かましてちょうだいよ。ほな、じゃあ言うで。ちょっとおい、言ってくれ。今朝さ、うん、ちょスクランブルエッグ作ろう思って、ほう、でフライパンに卵割ったら、ほう、そのタイミングで電話かかってきて、ほう、で電話から戻ってきたら、ほう、黒焦げなってんのよ。いやー、落ちたね。落ちてないで、お前、おい。登ってもなかったわ。え、おかんと喋ってよ、また、今。おもろかったやろ。全然おもろいよ、お前。嘘、どないしたお前、普段面白いのに。え、何やろ、ちょっと確認していい。確認、うん、うん、してかまへん。うん、ね、このおじさん、変なんです。うん、どんなやつ。キャンドルジュン。面白いね。おー、おもろいな。何やろな。え、なんかあった、お前。なんかあったって、うん、今朝さ。おい、ちょっとお前、待って、待って、お前、覚えたって、その話。何、このもんの話2回も聞いてるから覚えたって、お前。覚えた、うん、覚えたんやったら言うときなさいよ。なんで言わなあかんねん、こんなもん、お前。いや、面白いからやんか。おもろないんじゃ、この話。いや、お前以外みんな笑ってたよ。うっせえな、うん、言うとき言うとき。みんな、うん、笑ってた。笑ってた。避けて、ちょっと、うん、オッケーオッケー。今朝さ、スクランブルエッグ作ろう思ったら、電話かかってきてさ。あ、もう面白い。戻ってきたら、うん、バビーン、焦げランブルエッグですわ。ちゃ全然おもんない。おもんないねん、この話。せやねん。いや、お前足したからおもんななってんのよ。頑張ったんじゃ、わしは。なんや、焦げランブルエッグって。アクションエッグジョークないか、ほんだろ、お前。お前ちょっとずれてんじゃん、今日。わし今日ビンビゴビンよ。ちょっと確認するで。何がいな。大喜利出すよ。おお、かまへん、潰したら来いや。なぜ人を殺してはいけないのか。あ、むずむず、ちゃうちゃう、むずむずむず、むずすぎる。むずすぎるわ。答えることもできてへんよ。答えられんねん、それ。え、大喜利ちゃうわ、それ。何、説法や、そんなもん。説法、うん、あ、そう、なんかあったやろ、お前。なんかあったって、うん、俺今朝さ。嘘やろ、お前、ちょっと待ってくれ。お客さんの中にお医者さんいてないですか。お医者さんいてないですかって。うん、今朝さ。え、ちょっと、ルールがない、ルールがない、ちょっと待って、ルールないわ。何、ちょっと、何、もう一回確認していい。確認をして。かまへん、うん、娘が連れてきた婚約者に一族騒然、うん、どんなやつ。キャンドルジュン。面白いな。おもろいな。だやっぱお前がずれてんのよ。わしなんけな。ちょっと確認するで。優しい、頼むで。こんなキャンドルはジュンだ。キャンドルジュンやないけど。そんなキャンドルはジュンなんじゃ、おい。ずれてないな。ずれようがないね、こんなもん。誘導尋問やんけ、お前。なんかあったやろ。なんかあったって、うん、今朝さ、あ、スクランブルエッグ。おい、詳しく詳しく詳しく。水飲みに行こう。どうもありがとうございます。金属バットです。どうも金属バットです。どうも。こんばんは。いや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 。さ、おい。2060年のさ、はあ、9月4日なんやけどさ。40年後？うん。はあ、開いてる？なんかあんの、お前。開けといてほしいよ。え、何あんのよ。俺も自分の葬式予約してもてさ。あんた、ちょっと気早いないか、あんた。いや、なんかね、早割ってのですごいお得やったよな。そんなんあんねや。うん、ごっつお得な。お得やね。おい、ワンドリンク無料やってんな。お得なんそれ。
あんま葬式中飲みたい思わんけどね。いや絶対来てほしいんよ。なんでなんよ。というのもお前葬式の当日にさ、はあ、お前に相方としてやってほしいことがあるのよ。おい、うん、何でも言うてくれお前、はい、わし何でも全力でやるわ。あ、いいか。何やったらええねや。あの坊さんのスクーターをさ、はあ、中金切られへんように見張っといてほしいんよ。だるいっておい。頼むわ。だるいって。お前しかおらんねん。なんぼでもおるやろそんなもん、電車で来させ坊さんなんか。坊さんはスクーターなんやって。いらんってそんなこだわり、ちょっと汚いなそうやったら。じゃあ分かった、代わりにさ、はあ、俺の戒名を決めてええよ。マジで。ええよええ。戒名決めていいの。やった。俺も葬儀屋さんと話し合ってさ、はあ、3つ候補用意してるから、はあはあ、もう選んじゃって。あ、選んでええみたいですな、うん、3つ候補って何。ジャングルマン X か、はミラクルボディ V か、おいライフガードないけど。みんなパワージュースやないけ。おい、えお前なんで自分の下にチェリオのジュースみたいな名前つけんねや。やっぱジャングルマン X かな。全部一緒やねそれ、味も見た目も。決める意味ないねや。あ、そう。せやで。じゃあさ、あの俺の死体をさ、はあ、火葬場まで運んでほしいんよ。うわ、俺霊柩車乗ってええねや、うん、やった。いやごめんごめん、霊柩車じゃないねん。何な、軽トラ。バイクなんやけど。引きずんの俺。いや引きずらん引きずらん。何何。なんかな、俺死んだらバイクになるらしいから、はあ、俺を運転して行ってほしいねん。何言うてんのお前。おい、えお前死んだら単車なんの。単車なんねんて。ほんまに。葬儀屋さん言うてはったよ。言うてはった。単車になりますよあなたって。そうな、40年後ってそうな。そうらしいよ。単車になるってどういうこと。な、腹にタイヤついてわしが背中またがるみたいなこと。あ、ちゃうちゃうちゃう、背中にタイヤついてて、はあ、仰向けやねん。向かい合うの俺。で手握ったスピード出んねんけど、はあ、ちょっとスピード出しすぎだけ注意して。なんでな。あの60キロ超えた目開くらしい。怖いってお前。おい、怖すぎるって。嫌 やってお前の下に乗って街うろうろすんの。やってよ。いや、こんな坊さんにバレたらめっちゃ怒られんちゃうの。いや怒られへん怒られへん。なんでな。なんかこれ仏教用語であるらしい。死んだら単車なの。仏教用語であんの、うん、あんねんて。なんていうの。自動に輪廻転生っていう。ないってお前。おい、あるダジャレやないこんなもん。言うてはったんやって葬儀屋さんが。ほんまに自動に輪廻転生する。それちょっとおい怪しいな。おい、えこの葬儀怪しい。ちょっとキャンセルせよお前。いやキャンセル料が高いんよ。なんぼすんねんな。現代でいう諭吉10枚分10万もすんの。そうやね。現代で言うってどういうこと。未来で言う鈴木福君5枚分やて。福君紙幣なんの。なんねん。2万円札そうそう言うてはった。ほんまに葬儀屋さんが言うてた。福君を紙幣に押し上げますよ。押し上げるとか言ってるやん。ちょっとやばいってお前。おいキャンセルせえこれ。俺キャンセル料払たるから。払ってくれんの。払たるよ。いやでもワンドリンクおごったる境に。それもチェリオもこうたる境にも。そうキャンセルせえお前。あ、そうでお前まだまだ生きなあかんねんから今知る話なんかすんな。縁起悪い。まあそれもそうやな。シャーで。じゃあ分かった、今後もし俺が死んでさ、はあ、名前がジャングルマン X になるまではうミラクルボディ保ってうえライフガードしていくな。バッチリよ。どうもでした。Thank you.
think of it too late. Emotions rise inside, need a moment, let them play. Trying to stay positive, let the worry straight. Think it over, take your time, let the doubts decay. Thoughts keep spinning around like a carousel. Heart feels spinning around like a carousel. Heart feels heavy like a distant bomb. Take a breath, slow it down, find what's real. In this busy world, let yourself heal. Think it over, take another day. Don't rush those feelings, let them sway. Through the highs and lows, come one day. Think it over, find your way. Running in circles, lost inside my head. Think it over, take another day.